無理なく毎日継続できる高齢者向けの椅子体操を行っていきたいと思います。最初の運動はですね、足をこのように組んで、そして戻して、でまた組んで戻してと動かしていきます。では20秒かかりますので、20秒動かし続けて体をどんどん動かしていきましょう。ではいきます。用意スタート。では足を組んで戻す、組んで戻すと、足を持ち上げる運動と内側に動かすことで内ももの筋肉がぐっと働いてくれます。しっかりと股関節周りの筋肉が大きく働いてくれますので、しっかり股関節の筋肉を動かしていきましょう。はい、 OK。 さあ、そしたら今度はですね、膝伸ばしを行っていきましょう。膝をピッと伸ばす、交互に行っていきましょう。ではいきますよ、用意スタート。さあ、膝をしっかりとまっすぐ伸ばしていきましょう。自分のペースで無理なく行っていきましょうね。こちら膝を伸ばすと前ももの筋肉ですね、こちらが働いてくれます。しっかりと前ももを意識して行っていきましょう。ピッとまっすぐ伸ばしてみてください。はい、 OK。さあ、そうしましたら今度はですね、足をちょっと大きめに開いていただいていいですかね。そしたら手を横に開きます。この手をですね、ぐーっと足のちょうど真ん中に手を伸ばしていきます。そして前屈していきましょう。こちら床に手が届かなくても大丈夫です。ではいきますよ、用意スタート。はい、では前屈して床に手を伸ばしていきましょう。そうするとですね、体を前にかがめることで体幹の運動、そして体を起こすときに背筋がぐっと働いてくれますので、しっかりと起こしたときに胸を張りましょうね。さあ、このようにお腹をどんどん使っていきます。はい、 OK。 さあ、そしたら今度はですね、手をこのように構えていただいて、そして右の肘は左の膝、左の肘は右の膝というふうに交互にですね、動かしていきましょう。ではこちらも20秒いきます。用意スタート。はい、ではですね、ぐーっと肘と膝を近づけていきましょう。こちらはですね、届かなくてもいいです。近づけようとするだけで OK です。こちらもお腹周り、体幹の運動になります。しっかりと体の中心部のお腹はしっかり鍛えていきましょうね。ぐーっと力が入ってくる感じがあります。はい、 OK。 さあ、そしたらですね、今度は肩に手を当てていただいて大きく肩回しをしていきます。そして足はですね、このように肩回しに合わせて足を上げて上半身下半身動かしていきましょう。ではいきますよ、用意スタート。はい、ではしっかりと大きく動かしてあげましょう。このように肩を大きく動かしてあげると、肩甲骨の周りの筋肉がしっかり働いてきます。そして足を高く上げると、股関節周りの筋肉がしっかり働いてきますよ。はい、OK。そしたら反対回しもいきましょう。足上げはそのままで OK です。では、いきますよ。用意スタート。はい、反対回しですね。ぐるっと反対回しに合わせて、足をしっかりと持ち上げていきましょう。さあ、このように肩甲骨周りが動いてくると体がポカポカしてきます。血流がね、アップしてきますからね。寒い時期にもおすすめです。さあ、 OK、 戻しましょう。はい、では最後に大きく深呼吸をしていきましょう。では吸って吐いて、ではもう一度吸って、吐いて、で最後もう一度吸って、で吐きます。はい、皆様お疲れ様でした。このように無理なく、そして毎日行うことで体をしっかりと強くして健康維持に取り組んでいきましょう。運動習慣ができると体がどんどん動かせて血流がアップして、そして栄養ですね、血液が体中に巡るようになって体調も良くなってきます。
逆に体を動かさない日が長いと筋肉も硬くなるし血流が悪くなって栄養が届かず何もしてないのに疲れてしまっている不調になってしまいますので、体は毎日少ない時間でもいいから動かせるようにしていきましょうね。このように座りながらでもできる体操、過去の動画でたくさん紹介しております。この動画の最後にですね、クリックできるようになっておりますので、もし他の体操もご興味ありましたら動画の最後も確認してみてください。はい、それではですね、今日の運動はこれで終わりたいと思います。では皆様お疲れ様でした。ここで2点ご紹介したいことがございます。フラミンゴの介護坊チャンネルの LINE スタンプを作成しました。もしよければですね、こちら概要欄の URL からチェックしていただくとご利用いただけますので、ご興味ある方はぜひご利用ください。そしてもう一点はですね、私の過去の動画でですね、短い時間でも体力アップをすることができる動画であったりとか、お家の中でもしっかりとストレッチをする動画をですね、投稿しておりますので、しっかりと運動したい方は過去の動画をぜひチェックしていただきたいと思います。動画の最後にもですね、おすすめの動画などを紹介しておりますので、そちらもご利用いただきたいと思います。はい、このように健康に役立つ運動方法をこれからもどんどんご紹介していきます。この動画がいいなと思っていただいたら、グッドボタンやこちらのチャンネル登録もどうぞよろしくお願いいたします。それでは今日はこれで終わりましょう。皆様お疲れ様でした。